Wi-Fi ルーターの爆速設定。Wi-Fi ルーターは初期設定のままだと速度が遅かったり不安定だったりします。ツールを使って家の中の電波を確認して他の家の Wi-Fi ルーターとの喧嘩をやめさせないといけないんです。Wi-Fi ルーターはものすごくいろんなことを計算しています。そのため無駄な処理が多く速度低下が起きていたりします。無駄な機能を停止することで爆速になります。こんな感じで設定変更のポイントを非常にわかりやすく解説しております。こちらをクリックすると本編動画を見ることができます。機種によって設定項目などが違うんですけれど、この機械は3つの電波を飛ばしていて、自分の機械や用途に合った電波を選ぶようになっています。接続間違いによる不安定現象が出ている場合もあったりします。プロバイダーの調整だったり無駄な機能を停止することで Wi-Fi が爆速になるんです。ぜひ本編動画を見てネット環境を改善しちゃってください。